人間は2本足あるから真ん中の足がないでしょ。大ちゃん3本ないから。でもコールちゃんは僕見てるとどうしても真ん中の足で回るみたいなイメージになると、どっちかで回るしかないわけ。どっちかを軸に人間が歩いてるよりも右軸左軸とか取ってるから。でもゴルフはセンター軸とか捉えると、その真ん中で回るイメージ、バランスよく取ると真ん中のない足で回るでしょ。でも歩いてる人はあるように絶対どっちかなんですよ。そうで、ゴルフの場合はあんまり鉄則はクラブの時と原理ですけど、ゴルフクラブでしょ。ゴルフクラブの時は体で言ったらここで回るのが一番、こっち回ってしまう、絶対左軸。こう感じで、左足、そうすると向こう、上体は向こうになって、そう、そうすると上体と下がいつも次に動く、そう、そうそう、これでスピンアウトして、だから絶対満足の足はないから、絶対出ないし、そう、出ないし、絶対出ないから、ここに持っていく、はい、来たら、これ、どう？左軸に乗ってるでしょ、うん、ちゃんと。いやいや、しっかりやってる。そう。こうやって、普通でしょ。全然違う。あのチューブのやつだったら変なとこまでついちゃうの、あんな。こうやって回るの。だからインパクトも超なの、これ。止まってる。そうですよね。すごい。そこに顔をキスしたでしょ。初めて。初めて右側にキスが入った。そういう感じです。もうどんどんブーム回して、回して、回すと当たっちゃうんだっていうのが、分かってくる。こんなな。あの、マイク。そうそう。回すと。手が。手が、だから手は横に使うと、届かない。こう使っていかないと。そう、回ってます。なんか。長いの怖いです。そうそうそう。そう。で、持たで怖いから持っちゃうと、かも。重さが見えまま。手だけ。そう。もっと。そうそう、もっと使えるよね。もっとクラブ左右に使える。打ってる時は本当は帰ってないって分かるようになる。そうそう、持っちゃってるだけだね。そうそう、そう、もうこれで済みます。これでお願いします。はい、ありがとうございます、はい。